さてさて皆様、暑い夏到来でございます。暑い夏には水分、塩分、ビッグバンドということで、2バンド目は巷で噂の私たち黒猫ジャズ楽団の登場です。ありがとうございます。ちょっとまばらだけどね、まあね、伝えるようなものだと思っていたら、こっちの方がね暑いんですけどね、松山の人たちっていう感じなんですけど、はい、ありがとうございます。暑いもう1バンド目の演奏が暑い、超かっこよかったです。もう一度拍手お願いします。1バンド目です。素晴らしい。緊張しちゃったよね、私たちね。本当にありがとうございます。けれども私たちも負けてないんですよ。もうさらで私たちもすごい熱い演奏を届けたいと思ってます。もうさながらサウナでマーラータンみたいな、もしやここはビアガーデンみたいな、みんなであげよう打ち上げ花火みたいな感じでね、頑張っていきたいと思います。イエーイ。はい、ということで1曲目にお送りした曲は、ありがとうございます。いつもお世話になっております。サークルでございました。ピアニストじゃなくてソリストは音ピアの2期のデッキ。そしてギターケイスケさん。そしてテナーサックス西崎さん。はい、素晴らしいございました。ここから先はちょっと私何喋るんだっけ。2曲目でもう行っちゃっていいんですか。ダメだよね。そうだよね。あ、自己紹介でした。はい。ということで。本日の MC はこの夏皆様にミネラル注入バリトンサックスシミネートと清水でございます。よろしくお願いします。あなたたちもしかしたら初めて見る方も多いんじゃないかなと思うんですけど、こういう時代の人間もいるんですよということで、よろしく慣れてってちょうだいということで、ここで皆様にですねちょっとお詫びがございまして、私夏大嫌いなのね。ごめんなさい。暑いの無理。本当に24時間部屋
屋にいたいの。そうじゃない、どうせ夏なんて嫌いでしょ。もう私もね、もう今部屋の中24時間クーラーつけっぱでございます。地球温暖化の原因は私でございます。申し訳ございませんという感じなんですけどね、私たちはね、もう絶対そんなもうね、アクティブじゃないんですよ。もうできれば中にいたい、ずっとクーラーの効いてる部屋にいたい、なんならこのまま部屋に居続けて秋を迎えたいみたいな感じで、逆セミバージョンでございますけれども、まあそんな形でねやってるインドア系バンドでございますわ。だから先ほどね打ち上げようぜとか言ったんですけれども、そんな曲は用意してございません。申し訳ございません。なんかちょっと理解が難解な、なんていうんですかね、ちょっと自己満足に近いような曲をたくさん持ってまいりましたけれども、発表の場がいかんせんないものですから、今回ねこんな若い20代が中心らしいよ。皆さん20代前半の人たちが多いんだって、もうキャーって感じなんですけど、天才一生多分あの子たちともう怖いって感じなんですけれども、ということでね、まあ、ちょっとねそれ何かとは一緒よね。でございます。そうなんでございますけれども、はい、ちょっとそんな感じでですね、私たちはもうかなりもうガタが来ておりますので、ですね、そんな元気な曲はできませんということでね、お送りする曲もですね、ちょっとコンテンポラリーというような形の曲たくさんお送りしていきたいなと思っております。なんだこれと思ってもですね、まあ家に帰る途中ぐらいでなんだかんだ素敵だったかもしれないと思ってもらえたらいいかなと思っておりますし、なんだかんだこのバンドのメインは私のこのしゃべりですので楽しんでいただけたらと思っております。ということでですね、早速続いての曲に参りましょう。私もまだまだ喋りたいことがありますので、私のおしゃべりはおそらく4曲目としてご用意してございますので、お楽しみいただければと思うんですけれども、その前にまずはパパと曲をやっちゃいましょうか。2曲目ですね、お送りしたいと思います。どうですか、当バンドのコンサートマスターでございます。ゆっくりと支度してますがはい、ということでやっていきましょうか。ありがとうございます。まあ今日はですね、私たちのそんな自己満にお付き合っていただければなと思っておりますので、どうぞ最後までごゆっくりお過ごしください。ということで2曲目にお送りする曲はオスタブロでございます。どうぞ。わ